今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は山口線山口行き3番カーです。混雑時にはドア付近に止まらず、中ほどに詰めていただきますようご協力をお願いいたします。また、車内で非常事態が発生した場合には SOS ボタンを押して乗務員にお知らせください。まもなく発車します。閉まるドアにご注意ください。
ドア付近に止まらず、中ほどに詰めていただきますようご協力をお願いいたします。降りられましたら、黄色い点字ブロックまで離れてご通行ください。にお気をつけください。降りられましたら黄色い点字ブロックまで離れてご通行ください。